おはようございます。うわードキドキするな。今日抽選160人ということで、赤セーラライ違うマチコン、おー勝ち、かかーランパシ。おはようございます。さあというわけで今回も私非現人でございます、バチコ。最近ねヒゲちゃん連続でやっておりますけども、連戦連勝言っていいですか、パチンコバチスロー簡単よ。今日はねちょっとふざけてやろうと思いまして、一風変わった台選びを、はい、こちらじゃじゃーん。まず始めいきますよ。とったまこのスーパーでも寝台でこう再生数取りに行くみたいな、でこれはもう積もる気満々ですよと。これ真面目に立ち回るわけです。まあ、この辺はまあ設定なくてもとりあえずちょっと楽しんで絵は作れるなと、俺の打ちたいわけです、はい、これで出た機種を打ちます。まあ、この方法でもし勝っちゃうならさ、この自分の位置はないですからね、俺何やっても勝ちますから、次から目つぶって耐えられます。行きましょう、カメラさん寄ってください。マチコー、個人的にはね、あの普段あのイメージにないこの2機種寝台なんかがいいなと思ってるんですけど、止まったやつは何でも打ちます。まあいいでしょう、久々なんで、まあ、日本一詳しい人って言っても過言ではないですからね。久しぶりに一から解説したいと思います。いきましょう。てってれギャグだ。それでは運命に従いワイワイしていきましょう。ギャグだです。あとね今日ね店内がちょっと暗いんで、今初めだからライト当ててもらってますけど、こうなりますんで、はい、僕の声だけ、台と声だけお楽しみください。その分ですね、こちらのワイワイランプが目立つと思いますので、ドゥーンをお楽しみください。いきましょう、レディゴー。ギャグダはね、何気にちょいちょい打ってます。はい、公開されて、公表されている設定差はこのプラム揃いだけなんで、あとボーナス確率。プラムだけは数えてください。一応、しょっぱなですけども、設定差出してきますんで、はい、表で。覚えてね。まあまあ設定差あるからさ、メイン役にしては。まあね、この見た目ですから、誰かしらの解説動画を見てない限り、しかも今日が初見だよという方は、完全告知ノーマルタイプに見えると思うんですけども、この見た目ですけども、ゴリゴリの AT 機ですからね。ただ、何も知らないと、すごいなんか連チャンするノーマルタイプ完全告知機みたいなの打てるから、まあ、知らないで言っても楽しいけどな。久しぶりなんでざっくり。ゲーム性を紹介すると、まあ内部に通常 AB、広角ラフチャンス全長っていうモードが走ってて、で設定変更時はボーナス後はこう各滞在状態のうちそれが抽選されて、で毎ゲームその内部状態をまあ基本的に1つずつ上げていく、まあ、マリン飛び級みたいなのもあるけど基本は1つずつ上げていく。で広角まで行けばラフチャンスっていう、まあ、要はボーナスの高確率のチャンスゾーンみたいな、なまずそこに入れることが第一で、ラフチャンスは基本内部5ゲーム、そこで全役で高確率でボーナス抽選してて当たればボーナスだな。でラフチャンス中はレア役以上引けば全部当たり、ただしこの演出モードがやべえシンプルだった、危ねえ。演出モードはメリハリにしてください。シンプル、メリハリ、エンジョイ。シンプルはラフチャンスがないです。メリハリはガセのラフチャンスがないです。でエンジョイは、ガセ含むラフチャンスがいっぱい出てきます。なので設定を見抜くためにはメリハリで、ただしメリハリでもラフチャンスに入ってるのにラフチャンスっていう演出が出ない場合はあります。内部ラフチャンスみたいな。でそれが正規パターンで、もう一個は、直撃。直撃パターンはね、リーチ迷惑という子役を引いた場合と、あとまあ各役での直撃もしてるんだけど、これ薄くて全長っていうモードがあるから、そこに飛んだ場合だね。そうすると、ラフチャンスを経由せずにバーンって当たります。ただね、これも公表されてない聞いた話だけど、全長モードでもこう当たり確定してるラフチャンスに入る場合があるって。
まあ、たまにここのね、こう芸人の色が金だったりとか見分けつくときあるんですけども、基本的には見分けつかないらしいからね。なのでようけラフチャンスに入って、ようけボーナス引いてこれる台で、ブラブがガンガン落ちる台、これだけで大丈夫だから。今までに収録だと何回打ったんだ、この消灯系が一応高モードというかラフチャンスの広角にいるかもよの合図です。これが頻発すると品質するとかで、今までに言った通り2回収録で打ったのかな、今日3回目か。いまだにね、内部数値のモード移行とか出てないです。出てないってことは、この時期にまだ出てないってことは相当設定差があるんだろうからさ。だからメリハリにしてラフチャンスの回数数えるだけでもだいぶ違うと思うよ。あとそうか、僕が2回目に収録やった時から新たな情報も出てます。ギャグ連状態っていうのがあったじゃん、あれがどういったものかの詳細が出てたから、まあ、ボーナス効果なんかに説明しようかな。あとそうだ、プレミアのサプライズモード、これについてもね、突入のその抽選ケーキが出てるから後ほど喋ります。お楽しみに。で、今日の打ってるお店アミューズ千葉さん、初めてお邪魔しましたけど、ギャグダーが割と目立つところに5台で、最高枚数が全部6000枚近いんです。僕も5800枚なんですけど、だからまあ強い日には設定を使うお店なんでしょうね。ギャグダー6割とめちゃくちゃ出るから、めったに入んない、その代わり入れた場合は全部グラフがかなりの角度の右肩上がりで上がるから、こういう有利やつじゃない、もうこう上がっていくから、打ち気を出しますっていう日はね、割と使われるんですよ。で、5台あるから朝一ね、カニ歩いてもよかったんだけどね、全部埋まっちゃったな。初めはね、3台しか埋まってなくて2台余ってたんだけどね、さすがにもう埋まっちゃいましたね。で、言った通り設定変更時ボーナス後、あと実はラフチャンス後、これもですね、まあ置かれている状態において各モードへの振り分け抽選が行われるんで、そういう仕様なんだと思ってさ、ラフチャンス後にさ、もう一回連続で入るときあったじゃん、だから広角がそのままいんのかなと思ったけど、そうじゃなくて、またそこで広角に振り分けで当たった場合はすぐ入るとかね、そこからラフチャンスってのもらってまたすぐ入る場合もあるんだから、連チャンで入る場合ね、その都度モードの抽選が行われてるっていう話です。各種数値詳細まで全部知りたいってわけじゃないけど、やっぱ内部の仕様とかシステムぐらいは把握して打ちたいんだよ俺はね。だから自分が一回動画とかで打った台って割とその後の新しい数値出てないか追っちゃうんだよね。それ現状約100なんですけど、ノーラフチャンス、もうね立ち上がりは相当悪いよ。ただ安心してください、ギャグダーはとあることさえ凝縮してできればなんとかなりますから、見せましょう。さあ200を超えてしまいました。そうだ、ここで一つまた追加情報ですけども、初回の動画の時かな、なんか特定のゲーム数でめちゃくちゃ当たるんだよ、ラフチャンス入るんだよって言ったじゃん。ただあのラフチャンスとかモードの移行に関してゲーム数の概念はないです、天井だけです。さあこれでですね、1万円ちょうど300ゲームが過ぎるんですけども、この時点で言えることはですね、もう6はないです。まあそれは分かってたんですけど、ラフチャンスに1回も入ってないからっていうのもあるんですけども、まあ今公表されてないモードイコールというすごい設定差があるのは間違いないんですが、特にね挙動を見てると6は直で前兆に行っちゃう、直当たりね、もうランプがそのまま光るやつね、あれの割合がだいぶ高いと思います。まあ、ラフチャンスだと外す場合もあるけど、あれだって当たっちゃうからさ、それであの綺麗な右肩上がりになるんだと思うんだけど、でも300回転で直当たり直前兆もなしのラフチャンスもゼロなんで、もうこの数百ゲームで分かるぐらい6は違うんだ。おっしゃー、358、本日初ラフチャンスいきましょう。はい、さあ上のランプがつけばラフチャンスでございますよ。言った通り、5ゲーム以内、今の突入ゲーム合わせてこれで2ゲーム目、5ゲーム以内に、レア役以上引けばまずボーナス確定、それ以外でも当たります。ガスはございません。だからここなんよ、いくらハマってもここでチェリー引くだけでもベル引くだけでもいいじゃない、
もあるから。あこれはねまずい。で言った通り今ラクチャンスが終わったんで、この後またモードの再抽選が行われてますから、これでいいモード入れていいだけでしょ。したらすぐ行く、すぐ行くよ、ほらすぐすぐで、この辺りのラクチャンス号のモード以降なんかもまあ設定差があるんだろうね。で前の動画で凱旋に似てるかもって話したけどね、ゴッドシリーズもその抜けた後のモード移行ってね、ハーですか、やっぱり一番下まで構成点ほど落ちないでね、途中でに残るんだよね。まあでもモードの推測自体はあんまりできないから、やっぱりこうシンプルにラフチャンスと直撃の数を数えるでいいと思うけどな。今ですか、ラフチャンス1直撃0です。見てなって、ほんと。さああるか、チェリーからかな、頼む、消えろ、よし、あー1個。さあこの辺だよ、来るなら、あーお、この、ね、滑りリプレイがいい味出すんで、ラフチャンス中とかね、このベルカモみたいな。ただね、やっぱ AT 機なんて変速打ちできないじゃない、そこだけね俺はねうーんってとこだな。やっぱ左からしか押せないからね、ラフチャンス中とかにこれ変速打ちできていろんな攻め楽しめたら割と楽しいね、より楽しいなと思ったけどな。そこだよな、まあ、AT 機だからねそこはねってとこだよな。さあこれで500回転も超えましたよ。もう天井を意識するゲーム2になってきました。あ、ちなみに天井ですけども通常はキュッキュッキュなんですけども、朝一リセット時だけ、894っていう覚え方としてはオハテン吐くよで覚えてください。おえっオハテン吐くよの方で覚えていただけると、朝だけちょっと浅いんで。内部モードが見えるわけじゃないから断言はできないんですけど、やっぱりね、その広角にいるとき、すぐラフチャンスが当たる状態にいるときは、ショート多いと思います。あと、高モードの質差みたいなね、このリプレイのときのフラッシュの違うレアフラッシュとか、何種類かあるんですけど、あと、プラム揃ったときの その色矛盾とか、あの辺が出るよ。今日それすらほとんど出てなくて、今、650回してラフチャンス1回なんで、高モードにも上がれてないんだと思います。ほとんどね。でモードは初めの方に言った通り通常 AB、 ここからはラフチャンスほとんど当たりません。広角っていうのがあって、広角まで上げればラフチャンス当たります。でそこでラフチャンスに入れて、そこで当てれればボーナス、外れたらまた一律でこっちの抽選が行われると。一律っていうか、まあ、その都度ね。でそれとは別軸に、ここから直で全長というモードに行った場合は5ゲーム以内に当たるのかな。最大全長ゲーム数も出されてないから分かんないけどね、模擬でラフチャンスみたいなの入るんだったらそれでもありなんじゃない。3人目、えギャグだ、非現人ギャグだです。これはね想定外ですけど、まあいいでしょう、ハプニングあった方が楽しいですからね。何でもプラスで捉えましょう。大選び舐めすぎじゃないですか。結果を見てから言ってもらっていいですか、そういうのはね。お、白フラ出ましたね。あとフラッシュの違いで、さっき一生と外れてからちょっと出始めてるんで、久々に広角いったか。お、いったね、やっぱり747、本日2度目ラフチャンス。もうここまで来たら天井でもよかったけどな。行きましょう。今度は肩の力抜いて当たったら、こうだから無意識、こうあんま意識しないで打ってた時の方が告知ランプにびっくりできるんで、ああこういう感じです。
というわけで751、本日一発目のボーナス投資の方が22本、オーケー、バチコーイ、イエーイ、こっからよ。さあそしてですね、これボーナス、ここでさまざまな抽選が行われています。どの順番で行われているのか、同時に行われているのか分かりませんけども、でまずはボーナス、ボーナス後に突入する、ラフチャンス、直でラフチャンスがついているパターンと即前兆のパターンね、一次例のパターン、この3つの抽選が行われます。でさらに消化中の子役でどこにこれと何ももらえないラフチャンス、全長1次連ってあるんだけど、1次連もビッグ確定、この聴覚の抽選を行っています。まずそれが1つね。でさらに、皆様が知りたかったギャグ連、ギャグ連状態、これへの移行抽選が行われています。ただしこのギャグ連への移行抽選は何回も連続でボーナスを引いたかで変わってきます。一発目のボーナス、100円目に2年目のボーナス、3連目のボーナス、後に行けば行くほど逆連状態への移行率は高いです。で4連以上した場合は 100% で移行します。でその逆連状態が何なのって言うんですけども、ラフチャンスにめちゃくちゃ入ります。でラフチャンス入った時のボーナス当選率もベラボーに高いです。でそれが100回転昇降は有利感が消えるまで続きます。で1回逆連に入るとかなり強いです。それがね、逆連の正体で、そうなるともう一個気になるのが、サプライズモードってやつだよな、プレミアモードなんですけど、これは何かというと、何連したかとか関係なくボーナス当選時の一部、一律で薄いけど抽選します。この場合も5ゲーム連で、ね、ラフチャンスとか5ゲーム連がババババって続きますんで、まあ、こっちはね、もう一撃完走も狙えるプレミアモードなんで、まあ、それは置いといて、基本的には自力でだから100ゲーム以内当て続けて逆連を目指すっていう、逆連状態にさえ行けば1でもかなり一撃の枚数取れますんで、そのために必要なのがこのボーナス引いた時にそのこの後の直落チャンスをもらうことで、それで当てること、でその何連したら100ゲーム以内っていうのはそのボーナスにくっついてくる落チャンスで当てたボーナスも含まれます。これが面白いんだよ。でボーナス後にもらえる落チャンス即前兆1次連は設定さないと思うから、ここなんよ。でもしもらえてなくてもこのここで子役引けてもらえばいいんだから。でどっちかといったらボーナス入るときに初めにもらってるのがメイン、昇格はねおまけだと思う。あと忘れてはいませんか、今ビッグだったのがすごくて AD 機でございますけども、ワンビッグ300枚、これはでかいよな。なんかギャグだ、紹介動画みたいになってないしょうがないや、展開がこういう時はもう喋るしかない。さあボーナスもうすぐ終わりますけど、これで今のところこのナビの色違いみたいなチャンスパターンが1個も出てないんで、まあ、ラフチャンスもちょっともらってる可能性低いと思いますけども、ただこのベッドだよ。あー自力で100ゲーム以内に引きましょう。そうなのよね、やっぱりね何かしらもらってる時はチャンスパターンが結構ボーナスに出るんだよね。ただこれでもらえてなかった場合も内部モード再抽選行われてますので、これでまあ降格とかからスタートしてればすぐ落チャンスに当たるっていう、そういった感じ。お、一生外れ92、1回100ゲーム以内。ちなみにこの100ゲーム間で初の仕事なんで頼む、実はでいけ、実は94、粘れ95、粘れ、次100だぞ、いけ、ああ切れた、ゆうか今絶対痛いよ、合格、切れた、一番最悪のタイミングで切れた。さあここからはまた1からですね、再抽選されて、さあ今ね130ぐらいなんですけど、前にさ打った時にさこの辺でよく当たってるねなんて話してたじゃない。からくりなんですけども、ゲーム数では本当何もないんですよ。100ゲームで有利感がリセットされて、またモードの再抽選されるでしょ、その時にいいモードが選ばれる、高精度で選ばれやすいんだと思うんだ。
で、いいモード選ばれている場合はすぐラフチャンス入るじゃない。それが入るまでにかかるのが120から150、20から50ゲームぐらい。だから100でユリッカン切れてモードが再設されたときに、ラフチャンスに入る機会が多かったんだろうね。だから、ボーナス終了後とかね、ユリッカン切れた後、あとはラフチャンス後もうひっくるめ、その後に高設定ほど高モードに行きやすいと仮定するなら、そういった場面で消灯が結構頻出する、頻発するような時っていうのはラフチャンスに入らなくても高モードにいる可能性が高いんで、そういうのをカウントするとね、まあ設定接続要素に使えるんじゃないかと予想はまあつきますけど、で僕が今打ってる台は広角っぽいなっていうところをもうひっくるめたら、まあラフチャンス自体2回しか入ってないんですけど4回いったのかな。だから今広角に入りっぽいなっていうのすらほとんどないからね、通常時のモードのアップも、まあ、だいぶ弱いんでしょうし、ちょっと今のところの展開的には設定の、ね、期待は薄いかな。プラム確率見てみましょうか。もう一回出してきます。こちら6で 6.4 で1で 6.8 ぐらいって言われてるよな。7.2 分の1ですえてきたぜバチコンメンバーごめんよそしてここでビッグのメダルもつきました。あーちょうど入った、危ねえ危ねえ、残り7枚つきてないよ。さあ入りましたよ、6000本日3回目。これすぐ当てれば追加としませんよ。まあレア役引きたいところだけど、なんなら1回プラムとかで枚数増やして競らない。せらない。よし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 、狙い通りだぞこれ。これで当てれば持つぞコインが。うわーほー、あと当てるとき、ラストを捨てない。第3テストお楽しみに。アウト。くっそー、1ゲーム、これ妖怪1ゲーム遅い。こうバスロにね、救う妖怪なんですよ、悪しき妖怪。うわ出たぜ、妖怪1ゲーム遅い、出たキーというわけで、追加投資です。来ましたよ、いくよ、出らない、おーい、バイバーイバイバイバイ、真っ暗どうしろかですね、追加で7本で36スタッフ笑いすぎだからそれ、ちょっとね、いけいけトントントン、うわい、楽しむことが大事だぜ、うえビッグ、こっからやぞ、ジャスト40本、ギリッギリよ今、ギリッギリ。こういうタイプの台はね、一回100ゲーム以内で許しちゃえばその後ガバガバっす。おー、びっくりした。お父さんが言うのはこのボーナスが一番いいって言うねんな。これはビッグボーナスじゃないタイム。ありがとうございます、ミルクボーイさんが出てきました。もうすでに消灯とかがいっぱい起きてたので、内部ラフチャンスってやつだと思います、はい、今日初めてですけども、お腹ではラフチャンスに当選していて、それが表で見えてないやつですね。さあこれで2連で、さらに芸人告知出てるんで5ゲーム連の可能性も高いですからね。ビッグボーナス、いくぜ。それがただのラフチャンスってことないでしょ。おらー、3ゲーム、ここでできる、99、なくせらない、5枚目、頼むって、追加投資48本目、ラスト、ラビーズオーバー、臨界点に到達しました、臨界点に到達です。これ引くだけなんだが、チェリーとベルの、ガッツン出していきます。こちらチェリーも30分の1で、ベルが90、100分の1切るぐらいか、ガッツンしたら20、20、100分の1でしょ、引けるでしょ。
それができてないものの末路がこれです。おしまいもんなんか何もないんだからさあ100回って消えました。ああ6人目です。まだ試合終了じゃないんだよ。マジで389。これはその前に消灯とかがなかったんで直前兆なんじゃないかな。ぐるーんぐるーん、あー止まった。こういうあたりラグチャンスを経由せずにその前も騒いでない状態でバンと当たるやつね。こういうあたりが頻発するようならやめないでくださいってことだと思うんだよね。100抜けたね。また俺は諦めていない。頑張ったと思わん、ね、あのルーレットに責任を感じて遊びすぎちゃったなと思って行くとこまで行きましたよ。ここまではギャグでした。でってれー、引っかかった。本番はこっちなんですよ。はい、というわけでここからがギャグダーです。さっきのギャグです。こっからがギャグダーなんですよ。はい、上見てください。ほーら、いくよ、せーの、ドーン、マイナスです。ただまだなんかちょっとやりきるありそうな感じするじゃないですか。行ってみましょう。さっきまでの忘れてもらっていいですか。今打ち始めたってことにしちゃダメですか。あと気分転換で音をポップにしてみました。気分をね上げたいから。あとなんならですね、もう告知も真ん中にしましょうね。ここで気分転換に行きましょう。メリハリだけはやっぱ設定推測上変えちゃダメですよね。その他はもう好きに変えていただいて大丈夫だ。しかも今120から打ち始めてますからね。ワンチャンその有利感が切れた後のね、美味しいとこガッポシかもしれない。ほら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 、マジやん、すぐ入ったよ。ナクチャンス、これ当たり読んだらちょっといける気 してこない。あ、滑ったらね、こういうとこ当てなきゃダメよ。やっと落ちてきたチャンスよ。かあ、下手くそかあ、お前お前もう今日ダメか。さあ225、前触れなく入りました。全然違うな、マジで。こんだけ入れば数打ち当たるの理論でいけるんじゃないですか。数の暴力で押し切ろう。押し切れない、押し切れない。めっちゃ入るな、271。先ほどまで打っていただいたのは全然違うと思います。まあ当てれる当てれない別なんですけど、ラグチャンスの入り方だけ言ったら全然違うよな。なんか悪くないよ。でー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 で7万円でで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 で。なんか見てて、あーそこ楽しそうだったなっていうシーンが一つ欲しいなと思って頑張ってるんですよ。多分あの画面の向こうでヒゲちゃんもいいよって言ってくれてる方々も何人かいると思うんですけど、もうちょいだっけ頑張ってみます。あ、なんかしてよ。よし、よく入る。めっちゃ楽ちゃん。もうマジでさ、本当
20何分の地区だけだぜ。これもう4回目よ、ラフチャンス。ここ来てからよっしゃー、うおー、これ静か真ん中、ワイワイ、ピタ滑る、諦めるな、諦めるな、全然あのラフチャンスの入り方全然違うから、マジで別の台ぐらい入るから。おわ、めっちゃ入るな、マジで118、全然違うんだけど。これ割とさ、ラフチャンスの回数数えるだけでマジで設定カンパできるぜ。当たんなくてもいいんだわ、もう。いや、ダメなんだけどさあ、1回プラン見てみましょう。600回転ですけど、6.45分の1、全然違うから。さっきの台4000ぐらい回して 7.4 か 7.5 分の1ですよ、ね、マジで。実はさ、ギャグだ、設定推測めちゃ簡単なんじゃねえか俺ちょっとバチコンでもう一回リベンジしたいわ。さあ追加投資です。じゃあその時のための体感を今つけましょうね。また今日はもう後の勝ちのためにね、未来の笑顔のために投資しましょう。赤ならビタ、あーミスったし、ダメだし、339ダメだ、ビタミスるよ、ダメよ今日は。127レギュラー、追加が2本の67本かな。センターはもうびっくりしよう、ほら、おい83スターで追加投資なし、こちゃんよし。うわ、340、あっちょっとショートは起きてたけどな。追加3本でジャスティン・ビーバーの70本です。滑りやがったぬるっときたぜいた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 、当たる気しねえわされない、ああジャスティン・ショーよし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 、2、ちょっと怪我した方がいいんだな、パチンコパスは怪我するぐらいがちょうどいいんだよ。また見出しを赤なら、あー滑ったただ2連、はい63、はい15の7、これで一応3連目ですよ。64レギュラーだけで逆で入れてやろうぜ。さああと1個あと1個あと1個と入るぞ、夢の逆連に頼むぞ。90、よっしゃー入った、よっしゃラストチャンス、もうこれ当てれば逆連ですよ、待望の。お時間21時前ですよ、もうすぐ21、91回転、気負いすぎず力も抜かず、セライセラライ、あはははははは、終わった、ここでもう無理よ。1ゲームを捨てた妖怪、1ゲームを捨てた大妖怪が出ました。最後の最後にこの3人しか、スタッフ3人を喜ばせて実戦終了です。出たよ1ゲームを遅い、うわー98段入った、おっしゃやったぜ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 
99。やったぜ。逆レーン入りました。入りました逆レーン。こんな奇跡ある。さあというわけでついに皆さんお待ちかね逆レーン状態21時、はい、100回転消化オア有力化が切れるまでラフチャンスにめっちゃ入るじゃん。入ってラフチャンスだ。めっちゃ当たる。いくぜレディゴー。どんだけ入んだよ。見せてもらおうじゃないか逆レーン状態の実力を。この人はあー本当に当たるわ。84ビッグ。おっしゃおっしゃ、なんか歩きしたんだよ。94レアイクも引いてないなと思って、これ引き置いて引けるんだからもう。19よし、レギュラー引けちゃう。こうなってくると楽しい。6回転もし終わるにしてももう一回だけビッグ引きたいんですよ。もう一回だけでいいんですよ。理由がありまして。いるー。楽しい楽しいわ。うわーいい音する。ビッグ引き下がった理由がなんと9時半で初めて箱が使えます。初めて箱が使えるよ。ふぅえへい。よっしゃ。しかもこれ当たるべ。こうしたらここのやつは当たりやすいやつよ。それともこれはまた別なのかな。おっしゃ3ゲーム。うぃビッグ。よっしゃこれで1300枚ぐらいだ。あと1100枚。あと4連やろうぜ。もうせめて完走して帰ろうぜ。これが増えるやつなんよ。何も引かんくても当たるんよこいつは。ほらー4ゲーム。うえーいレギュラー。いや入れちゃえば一発あるな。入れるまでが長かったマジで。これよし82、85、当たってるんですよこれ実は。そういうこっちゃろうが。知っとるでおっさん。最後の1回だけせいらない。これ言うだけでこう魔法の言葉です。皆さんぜひ使ってください。やべえやった。ついにやった。やべえあと9ゲームやった。箱に詰めてる場合じゃなかった。真剣。おお96。粘った。本気で本気で全せいらない。せいらない。ああもうメダルない。せいらない。うーせいらない。いや強く打たない方が当たってんだよ。悩む悩む悩む。いや一回さらっと打とう。このねラストセーラーが効くんですよ。セーラー。ドゥーン。ウェーイ。切れてないよね。切れてない切れてない。102だけど切れてない。続いた。よっしゃあぶねえ。あぶねえ。つなげた。絶対終わったと思った今ね。みんな思ったでしょ絶対終わったと。よっしゃー69来たー。ラッキーナンバー69。よし俺ビッグでしょそりゃ。さあ残り時間減っても30分ぐらいですよ。意地の感想なるのか。エンディングにて言わねえぞ今日は。見せるぜ今1800枚。時間がない。早く早く当たったし。よし入った。78。僕当たってるやつ当たってるやつ。大丈夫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 。抜けるなんてことはない。捨てられない。おっしゃ83。おいビッグあと2つ。
完走するぞみんな。よっしゃ早い6ゲーム。いいもん当たって当たって当たって、楽にして頼む頼む頼む。おっしゃここでチェリー10ゲーム。おーしビッグ、あこの音感想じゃないこれ。よっしゃーやったぜバチコーン。おっしゃー大勝ちだぜこんな顔してますいらっしゃいませ、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。消えました。完走でーす。やったぜー。マジかー。よかった。よかったよ。というわけで、今日の感想はエンジグリテー。結果発表。やったー。イエイ。ブイ。それは騒ぐでしょ。もう閉店まで打ち切りましたよ。まさかまさかのルーレット出てきたギャグだを朝から閉店まで打ち切りました。打った台数は2台。はい、まあ2台打ちましたけども全く違う挙動でございましたよね。いやー面白かったな。ただ最終的に2台目で逆レーンに入れさせていただき一発完走決めさせていただきました。言った通りだろ、ギャグだは逆レーンに入れればなんとかなるんだよさあというわけで、本日の結果でございますけども、投資の方がジャスト70本、3500枚回収が2263枚、あれゼロやめしましたけどね。というわけでサマイ数でマイナスの1237枚と、まあねサマイで言ったらそこそこのマイナスで終わってしまいましたが、まあ序盤の展開1台目の展開を考えたらまあ超御の字でしょと、なんなら大勝ちと言ってもいいんじゃないかというレベルまで来ました。でね、今日サマイはマイナスでしたけどギャグダーについては結構収穫がございました。で1台目と2台目の実践データの方を比較させていただきます。でまずは公表されているプラム確率でございます。1台目が最終的に 7.32 分の1、設定位置をはるかに下回る確率だったですね。で2台目が 6.68 分の1、これはまあ中間ぐらいにはなったんですよね、うん、まあとりあえず2台目の方はそこまで2300ゲームぐらいしかトータルで回せてないので何とも言えませんが、とりあえずやっぱりこうプラム確率の大きな差が出るなっていうのが一つで、それよりももっとでかい、設定差が出たのがですね、ギャグレン中を除いた通常時の、ラフチャンスの突入率です。ボーナス後に直で入るやつは抜きました。1台目の突入率が186分の1でした。ラフチャンスに、ね、全然入らんやん。で2台目に打った台90分の1でした。全然違うよねやっぱりラフチャンスの突入が。だから打ち始めてすぐに、あまり入らなかった1台目を長く打った分すごい違和感に気づいて、でちなみにもう一個言うとギャグ連状態中の、ラフチャンス出現率が 59.1 分の1でした。だからやっぱりさらに入りやすくなってるよね。これもそのボーナス終了ぐらいは抜いてますんで、さらにラフチャンスのボーナス当選率ね、これも出しました。で1台目に打ってた方が18回ラフチャンス入って6回、3分の1、 33% で、それに対して2台目に打ってた方がこれも18回入ってるんですよ、ゲーム数短いのに。でそのうち9回当ててるんですよ、 50% と。ワンチャンラフチャンス自体の当選率も違うのかななんて気持ちちょっとしちゃったけど、まあこれ自体はね 40% っても言われてるから、ちょっと分かんないですけどね。ただギャグ連中はすごかった、11回入って10回当ててます。でちなみにボーナス後に直で入った場合のやつも全部当ててるんで、それも加味したらもっと確率高いですね。だから公表されてる通りギャグ連中は入りやすいし当たりやすいね。だからあそこはまあまあ完走のチャンスではあるし、打ってる限りまあ一塊は絶対に取れるだろうなっていう性能は感じました、はい、だからあそこまでいけるかどうかに設定差よね。結局1台目の台だとまず当てれない、ね、でラフチャンス入らないから100ゲーム以内でもう一回当てるチャンスがなかなか来ない。
で、片や2台目に打ってたらコンスタントにラフチャンス入って当たるから、やっぱり100ゲーム以内で当てれる可能性が高くなってくるんだよね。だからやっぱりその逆レーンに入れるのもやっぱり設定がある程度必要かなと。ただね、トータルのサマイはゴリゴリのマイナスございますから。まずマチコンメンバーすいませんでした、おふざけが過ぎました。ただ、私ね決めました。こちらのギャグだ、自分であのギャグだ、この店は強いよっていう情報を探して、一回もう一回これバチコンで打って、きっちりこのマイナス今1200枚ぐらい、これを回収して見せますから。今日でまあ多分午前中にはこれであるかないかって見切れますんで、大移動しながらたどり着いてきっちり積もって今日の分のプラスにする、お約束しますから、楽しみにしていてください。というわけで今回のバチコンは以上でございます。はい、また次回お会いしましょう。さよなら、せーのー、バチコン。